あったかくなってきましたね。もうじきバイクに乗るのが最高な季節になりますね。最高。で、今日はですね、皆さんに僕のね、バイクをちょっとね、詳しめに紹介しようかなと思います。でね、あらかじめちょっとネットでいろいろ調べてきたんで、まあこれからね、ホーネットを買おうとしてる人らに参考になるかもしれないですね。こちらが僕のバイクになります。しっかりコーラのマークもついてるんで。ちなみにこれガソリンじゃなくてコーラで動きます。このホーネットは前期モデルになりますね。個人的にすごい好きです。皆さんどうですかね？コメント欄に書いといてください。ホーネットには紫はありなのかなしなのか。ありと答えた人にはハートマークを残しておきます。でですね、個人的にね、いいと思った点をちょっと話していこうかなと思います。まあ今は亡き4気筒のキャブ車、しかも45馬力っていうね、今ではありえないほどの馬力です。で、まあ 205cc クラスの中では異次元のタイヤですね。今は180のタイヤを履いてるんですけど、まあ190もね、履こうと思えば履けるらしいです、このバイクは。80、あれ？ちょっと待って、これ100？ 190 円これ。俺知らんかったんやけど、今気づいた。これ190やわ。マジか。190か。くそ。せっかく俺バイクのタイヤ買ったのに、しかも買ったんが180っていうな、これ俺ちっちゃいんやんけ。で、この突き出たタンク。このたまらないかっこよさの突き出たタンクと、大容量。17リットルか16リットルやったかな。入ります。で、この超 高回転エンジン18000rpm まであります。まあ正直なかなかここまで回す人いないと思うんですけど、まあ僕はだいたいいつもこの4から6、たまに8まで行く時はあるんですけど、まあそれ以上はいかないですね。で、他のホーネットのオーナーさんが言うには、確かこの10、まあ、1万から11ぐらいから、このホーネットのパワーバンドっつって、本当のなんかパワーをね、出すらしいですね。キャブ車っていうのは、まあ今は少ないんですね。今ほとんどインジェクションとか、まあ全部パソコン、中にあるパソコンで操作されてるわけですよ。でもこれはキャブ車なんで、全部なんていうんですかね、アナログっていうか、言ったら旧車なんですよね、これ。携帯でいうガラケーと今 iPhone みたいな感じで、まあキャブ車でやることによって多少の不具合でもね、僕みたいな初心者でも一応触ろうと思えば触れます。今のね、インジェクションになると修理屋さんに出しても手こずるわけなんですよ。そのメーカーごとによってパソコンでそのデータがあるんですよ。例えばキャブレターのその圧力はなんぼなんぼみたいな、全部パソコンで見れるようになってて、まあ便利なんですけど、ほとんどの場合パソコン持ってない人が多いと思うんで、インジェクションもだから本当に、まあいいんですけどね、ここ全部デジタル表記にできるんでいいんですけど、まあ、僕ね、個人的にはちょっと壊れた時はだいぶ面倒ですし、もう費用もしゃれなんないぐらい高いんで、別にキャブ車の方がいいかなとも個人的に思います。で、まあ、このタイヤなんですけど、ただただ太いだけじゃなくて、まあ、かっこいいですよね、見ても。カーブの時にめちゃくちゃ安定します。もうだいぶひび割れて、もうそろそろ交換してんとやばいぐらいなんですけど、まあ来週再来週ぐらいには交換しようかなと思ってます。で、エンジンがなかなか丈夫です。本当にホンダさんはすごいと思います。こんな高回転のエンジンを作って、しかもめちゃくちゃ丈夫っていうね、もう最高ですよ、最高。で、現在、僕のバイクは4万キロ近く走行してて、全然エンジンに問題ない感じですね。
逆に個人的に悪いと思ったところですね。ロングツーリングにはあんまり向いてないかな。まあ理由はね、まあ行くところにもよるんですけど、例えば高速道路たくさん使う場合はこれは向いてないです。超高回転型エンジンなんで普通のバイクよりぶん回ります。エンジンがぶん回る分、その時の車体にかかる振動がもう尋常じゃないんですよ。特にね、この8とか10とかもこれ以上なってきたらもう振動がやばすぎて、多分30分以上それ続けていたらガチで病気になります。とはね、まあどのホーネットユーザーさんも多分感じていることなんですけど、このタイヤね、クソ高いです。新品で買おうと思ったら3万以上はします。前後ね、前後セットで、このシートのね高さが低い、シート高低すぎる。僕身長186なんですけど、もうベタつき、足も90度に曲がっています、いつも。とはこのシートが薄い、薄くてすぐお尻痛くなる、これが大の嫌な点です。こういった悪い点もありますが、それでも僕はホーネットを買いたい人やバイクを買いたい人に僕はこのバイクをおすすめします。このホーネットは前期と後期があるんですけど、僕は前期をおすすめします。なぜかというと、確か1999年だったかな、いや2000年かな、確かそれ以降に排気量規制がかかったと思うんですよ。皆さんご存知の通り、バリオスみたいに、バリオス1とバリオス2があるんですけど、バリオス2は排気量規制の後にできて、まあ、言ったら排気量の規制がかかったわけですよ。だからそれもあって馬力がね落ちてしまったんですよ、バリオス2で。バリオス1は45馬力、それに比べてバリオス2は馬力40馬力、5馬力ダウンしたんですよ。その5馬力はですね、だいぶ僕個人的に大きいと思いますよ、 250cc にしたら。ホーネットも確か前期と後期で5馬力違うんですよ。でもバリオスと同じ馬力、まあ、僕のは45馬力前期なんでね、で後期になってくると40馬力。その代わり、まあまあこのメーターね、ガソリンのメーターがあったりするっていう、まあ、メリットがあるんですけど、僕は、まあ、僕は正直ねそういうメーターは当てにならないんで、まあいらないです。でね、これからバイクを買いたい人、まあ、特にホーネットを買いたい人に向けて、前期と後期の、まあ、見分け方を、まあ、僕個人でねアドバイスとして与えたいと思います。まず一つ目、まあ、燃料系ですね。僕のは燃料系じゃなくて、ここは水温、わからない人、知らない人のために僕のバイクは水冷です。はい、今結構このチューブ熱くなってます。それはなぜかというと、エンジンを水で冷やしてるわけなんですよ。このラジエーターがね、ラジエーターに水が入って風で冷えて、またエンジンの中に入っていってみたいな、その循環で、まあファンもあるんですけど、ちょっと僕のファン故障してて回ってないようなんで、まあ今後ね直したいと思います。で2つ目、メーターバックの柄、この白ですね。白は前期で、また黒とかカーボン柄のやつは後期。タンデムバー、これシルバーだと前期、黒だと後期。はい、皆さんのよくご存知なホーネットデラックス、あれ黒です、だから後期です。であとはエンジンの色ですね。僕のは黒なんで前期です。で後期は確かシルバーやったかな、ちょっとピカピカした色。この3つで大体判断できると思います。でね、皆さんのお待ちかねのエンジンサウンドを聞かせてあげましょう。これが僕のエンジン、これが僕のバイクのエンジンサウンドだ、聞け。これです、めっちゃいいでしょう。ホーネット買いたくなったでしょう、買ってくださいぜひ。でね、これからバイクを買おうとしている方、ホーネット買おうとしている方にね、この動画参考になれば幸いです。今回はここまで、動画気に入った人は高評価ボタン、
チャンネル登録してない人は次の動画を逃さないようにチャンネル登録をよろしくお願いします。このチャンネルではバイクの動画を出したりしてるんで、ぜひチャンネル登録して次の動画を見てください。では次の動画で、バーイ。